はい、皆さんこんにちは、夢蔵です。今回はデカダンスについて語っていきたいと思います。この動画はネタバレ含む動画となるので、ネタバレ嫌だよって方はブラウザバックしてください。ネタバレいいっていう方はね、初めての、ね、見てない方の人のためにも、あらすじを振り返りながらちょっと語っていきたいと思うんですけども、デカダンス、デカダンスはね、要塞の名前なんですよ。その動く都市、まあ、言うならばハウルの動く城のめちゃくちゃでかい人が住んでるバージョンがデカダンスです。動く要塞都市、そこにガドルっていうモンスターがいて、それと戦うギア戦士ですねと、それをサポートする人タンクと呼ばれる、まあ3種族というかね、が暮らしてる世界のお話だと思ってたんですが、もうねこれがねびっくり仰天ですよ。本当にもうこれ本当ネタバレな、本当これね本当にネタバレなんだけど、そのこれ2話まで見たんですよ。2話まで見て、その1話目は、まあまあまあ面白いなーって感じだったんですけど、2話でねびっくり仰天よ本当に。すごいね。1話目はね、夏目っていう主人公が小さい頃に、ガドル敵に親と一緒にいる時に襲われちゃって、でまあそこから何年後かのお話から始まるんだけど、そこからまあガドルに襲われたけど、私もギアになって、まあ、戦士になってねガドルと戦いたいって思う主人公夏目ちゃんだけど、まあその実はその小さい時に襲われた時に右手を失ってしまったから、右手が義手なんだよね。だそれの多分せいもあって、ガドルじゃないギアにはなれなくて、まあ、デカダンスのね、走行を掃除するお仕事に就かされてしまいます。でそこでカブラギっていう無口なね、ナイスガイな男と、一緒に仕事をすることになります。でひょんなことからね、仕事を始める、まあ、ひょんなことじゃない、そう仕事を始めてるんですけども、ある時、緊急警報が鳴ってガドルが来ましたよと、敵が来たぞってなって、夏目とカブラギはね、敵の近くにおっちゃうんだよね。おっちゃって、でそこでなんとカブラギが、敵をバッサバッサとなぎ倒します。もうめちゃくちゃ実は強い男だったんだよね、カブラギさん。めちゃくちゃ強い男で、うわめっちゃ強えじゃんってなって、それで1話終わるんだよね。1話目はで、その1話目の最後になんか急にすっげーポップな絵になって、なんかなんだろう、なんかね別の世界の話みたいな、急になんか一瞬場面が切り替わるの、なんかお疲れ様でしたみたいな、なんかそんな感じでね終わって、なんだ今のはって思ったんだよ。なんだろうなと思いながら2話目を見たの。2話目を見てね、本当にびっくりした。なんか実はこのデカダンスという世界、もちろん人間はその住んでるけども、ギア戦う戦士っていうのはアバターだったんですよ。別のそのアンドロイドみたいな生命体がネットワークのゲームとして、デカダンスがゲームなんだよ。モンスターを倒すゲームでアバターとして入ってきてて、そこで戦ってる会場に、そこにリアルに住んでる人がいるっていうお話なんですよ。いやこれマジでね、期待を裏切られた。いい意味で本当に今回のねダークホースなんじゃないかなって思ってます。デカダンスマジで本当にね、そこがマジで衝撃。今日はねそれだけを本当ね伝えたい、語りたかっただけなので、もうねぜひぜひこれね気になった方は見てください。本編もう俺が言ってることを分かりますから、見れば、まあ、ネタバレしちゃってるけど、もうすごいから、まあ、それだけじゃなくてアクションもね、もちろんすごいスムーズでかっこいいですし、これからもどんどんね謎がねまだいろいろあるんですよ。だからそれをね
どうね回収していくか、もう最後にもどんでん返しがまた待ってるんじゃないかっていう期待も含めて、これからもね見ていきたいと思います、皆さんのね感想とかもね、コメントに書いてくれると嬉しいです。今日はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。